させてもらったりとか、あとは家族で旅行に行ったんですけど、その時に現地でレンタカーを借りて2時間半ぐらいドライブしたりとか、はい、しましたね。やっとゲームの来たかっていう、新しい冒険に出よう。大のゲーム好きだという北村匠海さんが人気アクションロールプレイングゲームの CM に出演。ゲームの主人公のような役を演じたことについて、グランブルーファンタジーリリック現場で暮らしてもらって、いやもうなんか幸せな時間でした。と語る北村さんですが、他にも今後演じてみたい役があるとのこと。中学校の先生やりたいですね。リアルな中学生としてその作品に関わって、本当に生徒としていろんな言葉だったりいろんな経験させてもらったんで、なんかそれを先生としてなんか今のさらに若い子たちにさせてあげれるような、なんか作品と出会えたらなとか思ったり、なんか先生うん。